これまたうまそうな魚が泳いできましたよ。キーイングサーモン。全長約 1.5 メートル。サケ科の中で最大になるのが本種である。本種は川で生まれてから海に下り数年過ごす。成長し大人になると産卵のため生まれた川に戻ってくる習性がある。ちなみには名はマスノスケというらしいな。は？どこのお侍さんなんですかね？英名のキングサーモンと同じく、マスの大将って意味があるらしいんだぜ。ほえー。標準的な和名であるマスノスケやこれらの名称に含まれるスケとは、国史の4等間のうち時間であるスケを意味する。現地赴任する国士のうちの官位筆頭者で任国で強権を振るった受領は、東の国の大国たる真の右任国の甲付の国、日立の国、上総の国では時間の助であり、普通の酒やマスよりも巨大なこの種を、酒やマスの親分格の存在と見立て、国画に君臨する助に例えたものである。東北地方には酒の大助の伝承がある。どうだ？すごい魚なんだぞ。あ、はい。すごいっていうか、日本語が難しいってことがわかりました。